先日、久しぶりに富士屋ホテル本館に宿泊しました。箱根宮の下温泉にある富士屋ホテルは1878年明治11年創業の日本クラシックホテルの一つです。2018年に耐震工事のため休業となり、2020年7月15日にグランドオープンしました。富士屋ホテル本館は1891年明治24年に竣工されました。火力発電により館内には明かりが灯りました。本館宿泊は10年以上ぶりです。箱根到着の日、ずっと雨で雷も鳴るような日でしたので、一日ホテルステイになりました。富士屋ホテルに送迎をお願いし、迎えに来ていただきました。天気が良ければホテルまでは歩ける距離ですし、途中にカフェなど見どころもたくさんあります。この雨なので翌日は堂ヶ島遊歩道に行く予定でしたが断念しました。カフェド元波は富士屋ホテルバス待合所を改装したカフェです。富士屋ホテルに到着です。地下1階の入り口で荷物を預けてから1階フロントで仮チェックインしました。エレベーターもありますが、この階段が好きです。左はサンパーラーです。どなたかが読書されていました。1階に到着、右斜め方向がフロントです。チェックインの時間は15時ですが、14時半には準備ができるかもしれないということでした。仮チェックインを済ませ、お昼を食べに定番の寿司宮富士に向かいます。ホテルの大きな傘をお借りしました。寿司宮富士は味丼が有名なお店で、箱根に来た際に一度はここで食事をします。雨の中、寿司宮富士にたどり着きましたが、なんということでしょう。臨時休業でした。ビーフ丼のいろり屋も定休日なので、ホテルに戻り、ランチをとることにしました。フロントの後ろにザ・富士屋とカスケードのメニュー表が置いてあり、グリーンアラモードの文字に惹かれ、カスケードに向かいました。レストランカスケードはカスケードウィング3階にあります。メニューはグリーンアラモード付きのクラシックランチのカレーに決めています。カレーは単品もあります。クラシックランチの牛肉の方も気になりましたが、夕食のコースが全く同じプレでしたので選ばなくてよかったです。季節のおすすめメニューが人気でした。12時頃でまだ人も少なく、窓際の席に案内されました。窓際から席が埋まっていきました。コースの中にニジマス富士屋風があります。
縁のある金谷ホテルのニジマス金谷風から来ているのでしょう。そしてこちらが白ワイン、醤油、みりんで味付けされたニジマス富士屋風です。メインのカレーが届きました。奥がビーフカレー、手前がチキンカレーです。失礼ながら万平ホテルのチキンカツカレーはボリュームあったなどと思いました。牛の味はホテル独特のお味です。とても美味しかったです。お目当てのプリンアラモードですが、器が思っていたのと違ったのが残念でした。最後に爽やかなミントティーを飲みました。カスケードレストランの入り口の近くから庭園に出られます。レストランは3階にありますので、庭園の中腹に出ます。地上から庭園に出る場合は、フロントの先の鯉の池のドアから出るのが一番わかりやすいです。レストラン前の通路から庭に出たところです。左に下れば鯉の池、右に登ると温室があります。庭園には小道があちこちにありますので、私も詳細は覚えていません。ここはかつては温室でしたが、2020年には入れなくなっていました。その後、ハーブガーデンになったようです。今は温室ではなくなり、バジルやチャービルなどのハーブが栽培されています。レストランでの食材に使われているかもしれませんね。こちらは2020年冬の温室の様子です。中には入れませんでした。まだ欄が残っていました。2011年11月の温室の様子です。温室が3棟連なっていました。2018年3月、工事前の2階棟と温室です。欄などが販売され、鉢物はかなり減っていました。工事により温度を保っていた温水管が移動し、温室の役目を終えたようです。庭園には起伏があります。登っています。温室の頂上には屋外プールがあるのですが、悪天候のためクローズでした。泳ぐ気満々で水着を持ってきていたのですが、残念です。鐘を鳴らしに向かいます。雨で滑りやすいので、下りはそろりそろり歩きます。途中に水食屋があります。鐘は庭園のだいたい真ん中あたりにあります。鐘を見つけたので鳴らしてみます。次のは2018年の鐘の音。鐘は変わっていないと思います。次は沢ガニを探しに行きます。沢ガニは
近くの早川にもたくさんいますが、富士屋ホテルにもたくさんいます。翌朝、早川方面へ散歩に行きましたが、間違って踏んでしまわないかヒヤヒヤするほどいます。富士屋ホテルでも踏まないよう気をつけてお歩きください。あとは気の向くままに下っていけば富士屋ホテルのどこかに戻れます。ホテルの建物前までたどり着いたら、建物の左方向へ進めば恋の池にたどり着けます。こちらは西洋館の裏あたりにある古井戸です。関東大震災時に断水となりましたが、宿泊客130名の食事等に井戸水が利用されたそうです。部屋の準備ができるまでギャラリーコージーのフリードリンクで時間を潰します。宿泊者限定ですが、ホットドリンク、コールドドリンクがあり、お好きなものを好きなだけ飲めます。また、部屋への持ち込みも大丈夫です。部屋の準備ができたと連絡が入ったので、1階正面入り口から入って部屋に向かってみます。ここでブライダルの写真撮影があることもありますが、今日はない様子です。いつか三島由紀夫が宿泊した花御殿の菊の間にも宿泊してみたいですが、一泊素泊まり18万円なので永遠に無理そうです。では6号室に入ります。かなり挙動不審な感じで部屋の中を大騒ぎしながら徘徊しています。入り口に洗面、他の部屋でタイプが異なるのかもしれないですが、前はバスルーム内にありました。このアーチ型の部屋の区切りは変わっていません。アメニティは化粧水などがありませんでした。化粧水や乳液は大浴場にはいました。タオルはハンド、ケース、バスが2枚ずつ。大浴場にもタオルは置いてあります。館内着が置いてあります。耐震工事前は浴衣でしたが、柔らかい木綿の上下セットになりました。大浴場や工事コーナーなどには館内着で移動ができます。ただフロント付近は館内着での移動は不可なので、本館からは裏のエレベーターから西洋館方面にワープします。マットや枕は特注品だそうです。カップやドリップコーヒーなどが入っています。
こにはグラスやコット、そして小さめの冷蔵庫、デスクとミニテーブルと椅子のセット、チェストが置いてあります。家具は耐震工事前からのもので、きれいに磨き直されています。カーテンの切れ目が分かりにくいですが、窓からの景色です。部屋は3パーラーの部屋借りで、花御殿や西洋館も見えます。今回一級ゴールドで予約したので、ホテルのベルティがついています。マスクケース2個800円。ハンカチ2枚2800円。大きな風呂敷サイズです。この時気づかなかったのですが、しおりも2枚入っていました。1000円。ハンカチはハギーとハスの花の模様でした。合計4600円のノベルティがついていました。紙の館内図が復活していました。2020年に宿泊した際には、すべてテレビ画面で確認する形になっていました。不便だなと思っていたので、紙マップの復活は便利ですし、嬉しいです。また、初めて宿泊される方向けの館内ツアーも行われていました。リニューアル後、迷子になる方が続出したのでしょうか。バス、トイレですが、猫足バスではなくなりました。肝心の足が映ってないですが、以前は猫足バスでした。蛇口から温泉が出るのは変わっていません。くるみのクッキーが置いてありました。コンセントも増えていましたので、充電もバッチリです。本館デスクの今昔、リニューアル後、リニューアル前は棚付きのデスクでした。チェストの取っ手の欠けた部分は丸く削られ、滑らかな仕上がりになっていました。フォレストウィングにある読書と憩いのフォレストラウンジに向かいます。フォレストウィングに向かう通路には、これまでの各館の竣工時の写真プレートが展示されています。歩きながら富士屋ホテルの歴史に触れることができます。2020年に亡くなってしまった食堂島です。フォレストウィングに到着です。ラウンジは2階です。2階にはフォレストラウンジのほか、会議室などがあります。
コロナ対策なのか、椅子が対面式ではなく全席窓に向いて教室型になっていました。富士屋ホテルに宿泊した作家の作品や美術、建築に関する史跡が多数置いてあります。いつ来ても誰もいませんので、静かにゆっくり過ごすのにはとても良い場所です。前編は整理されているかと思いましたが、前と同じ雑草の庭でした。窓からは右に花御殿が見えます。花御殿の扉へのブックカバーです。中の本の内容は花とは関連性はなさそうでした。このブックカバー販売しないかなといつも思います。地下1階正面玄関からホテルミュージアムに向かいます。正面玄関を入って左に進みます。ミュージアムの入っている花御殿に向かう通路にも展示物がたくさんあります。初代所長はとてもお優しい顔立ちです。3代目の正蔵さんはいかにも剛腕といった感じのお顔です。すでにこの通路からミュージアムが始まっていると言っても過言はないと思います。若き日の正蔵さんです。日光金谷ホテルからお婿に来ました。花御殿の古い鍵札です。今のものより一回り大きいです。壁には大きなレリーフがあり、左に行くとチャペルがあります。残念ながらこの日は開いていませんでしたが、中を見られることもあります。下にはブライダルサロンがあります。ホテルミュージアムに行くまでに寄り道が多くてすみません。この先にプール、ジム、ミュージアムがあります。こ
この変電室の改装前は小さい女風呂でした。お待たせしました。そろそろ目的地ミュージアムです。正蔵さんがここにも。圧巻の年表、ど真ん中に正蔵さん。ハッピを見ると全員集合を思い出します。本館には猫足バスが残っていると思っていたので残念です。こちらにはメインダイニング、ザ・富士屋の天井画の下絵などの展示のほか、耐震工事の様子のビデオが流されています。テレビの前には椅子が用意されているのでゆっくり見られます。3本立て、合計20分くらいです。今回はジムとプールは利用しませんでした。ジムは4人くらいで満員になる広さです。プールには更衣室、シャワーなどもついています。ヒノキの香りのする小さいエレベーターに乗って本館の部屋に戻ります。各部屋の作りが異なるので全部に泊まってみたいです。5号室に宿泊したことがあります。6号室より広かったです。号室はわからないのですが、おそらく本館で一番狭い部屋にも宿泊しました。部屋に戻りました。霧が出てきていました。そして夜は激しい雨になりました。夜は
カスケードレストランでクラシックディナーです。また窓際の席になりました。ランチでも同じメニューを注文できます。ポークカテ。最初銃に見えて何かの10周年かと思いました。スズキのポワレ。ラタトゥイユの上にふわふわのスズキが乗っています。国産牛のポワレ。じっくり蒸し焼きされた柔らかビーフでした。ピーチメルバー、濃い味のバニラアイスの周りに桃のコンポートです。宴会当時代からあるステンドグラスも素敵でした。最後にルイボスティーを飲みました。夕食後、ホテルショップに向かっています。宴会棟の廊下にあった陶器の魚たちがこの通路に移されて今も元気に泳いでいます。ショップの向かいにあるこの壁紙が綺麗でとても好きです。富士屋ホテルのピンバッジを買いに来たのですが品切れでした。花御殿全室宿泊したいけれど館内着は売店で購入できます。フロント後ろの下り階段のところにバービクトリアのメニュー表が置いてあります。バービクトリアに向かいます。右はメインダイニングザ・富士屋です。右はフェニックスルームレストランイステリアがあった時代はここが待合所になることもありました。右は唯一残っているタイル張りのレトロトイレです。そしてホテルショップの向かいにバービクトリアがあります。カウンターかテーブルか迷いましたがピアノのそばに座りました。オリジナルのビクトリアとフルーツシンフォニーを注文しました。こちらはビクトリアです。飲み終わるまでずっと泡が出ていました。富士屋ホテルアプリのクーポンで自家製ポテトチップスが無料でした。チー
ツの盛り合わせです。くるみパンもたっぷりついています。ドライフルーツはいちご、いちじく、レーズン、多分マンゴーでした。チーズはカマンベール、ブルー、あとはチェダーかな。もう一つ入り口があるのですが、こちらは地下1階正面玄関に通じる廊下です。こちらの廊下にも展示がたくさんあります。噴火が起きたら大変です。夜、恋の池に出ようと思ったのですが、雨がひどくて出られませんでした。フロント、ロビー周りを散歩して部屋に戻ります。サンパーラーの天井です。外にも出ていましたが、激しい雨です。軒から少し出たのですが、かなり雨に打たれました。部屋に戻り外を見ると、ひょうたんの形の中に「宮の下」と書いてあるイルミネーションがありました。前の日にはひょうたん祭りがあり、花火も上がったのだそうです。花火は15分間だそうですが、いつか見てみたいです。大浴場はフォレストウィングの6階にあります。移動は館内入りでできるのでとても楽です。大浴場の混雑具合は部屋のテレビで確認できるので、空いている時間帯に行きました。
大浴場は地湯と半外湯があります。お湯には匂いは特にないナトリウム塩化物泉でした。翌朝、小雨です。朝散歩に出かけました。前日雨がひどかったので、堂ヶ島遊歩道周遊はやめて、早川の吊り橋と蛇骨川の太閤の滝、太閤の湯を見て帰ってきました。朝食は和食の菊花草と洋食の座、富士屋から選べました。洋食を選びました。正蔵さんも柱から見守っています。ペストリーブレックファストと富士屋スペシャルを注文しました。小松菜のスムージーが美味しいです。サラダのドレッシングは2種類から選べましたが、何を選んだか忘れてしまいました。これは奥からフレンチトースト、シナモントースト、パンケーキです。手前のものは巻いたクレープのような形ですが、富士屋ホテルではこれをパンケーキと呼ぶのだそうです。人参だったかなのポタージュが美味しくて一気飲みしています。カニオムレツ、カニクリームソースが届きました。パンケーキはやっぱり巻いたちょっと厚めのクレープですよね。シナモントーストはしっかり焼いてあって固め、ガブッとかぶりつく方が食べやすそう。フレンチトーストは卵液を染み込ませた後で軽く揚げた感じです。部屋に戻り、冷やしておいたホテルのお水を飲んでチェックアウトです。最後に箱根湯本駅まで手荷物を運ぶキャリーサービスをお願いしました。クラシックホテルのスタンプも押していただきました。宮の下駅に向かいます。大涌谷自然研究路を予約しているので、大涌谷に行ってきます。
大浴場からの景色はとても綺麗ですよね。同じ景色を実はスパ船から見ることができるんです。この動画が参考になりましたら、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。